2月の14日のバレンタイン写真集が発売となりました、はい、で本日お渡し会となりますが、はい、今のお気持ちお聞かせいただけますでしょうか。そうですね、写真集撮影して、こうお渡し会でイベントするっていうのは聞いていたので、ついにこの日が来たかという気持ちですごく嬉しいです。はい、ありがとうございます。今回の写真集はいつ頃どこで撮影されていたんでしょうか。そうですね、佐渡島の方で撮影させていただいたのと、あとは東京の方でも撮影させていただいて、そっちが11月ぐらいですかね、撮影させていただきました。ありがとうございます。撮影中に印象に残るエピソードがあれば教えていただけますか。そうですね、撮影の時にカメラマンさんの横山さんがスピーカーを持ってきてくれるんですけど、こうなんか僕のテンションが上がるような曲をこうかけてくれたりしてて、僕もなんかもう曲に乗りながら撮影したりしてるのがすごく楽しかった思い出があります。ちなみにどんな曲だったのか、はい、覚えてらっしゃいますか。そうですね、特に僕が印象的だった曲は尾崎豊さんの15の夜を聴きながらちょっと廃墟みたいなところで撮影してたのがすごく思い出深いです。ありがとうございます、はい、先ほどお切りのカット見せていただいたんですけども、はい、あのカットを選んだ理由を教えていただけますか。そうですね、あの写真は表紙にするっていう案も出てて、いくつか表紙の候補があって、その中の一つだったんですけど、一応表紙には使わなかったんですけど、僕がこうせっかくなんでこれも中に使いたいですということで今回中に入れさせてもらったんですけど、なんですかね、やっぱりこうこれからこう僕が役者としてこうなんか自分の意志、強い意志がやっぱりあの写真からすごく見えるなというふうに思ったので、今回あの写真をお気に入りの写真にさせていただきました。ありがとうございます、はい、代表から最後の質問をしていただきます、はい、今回のファースト写真集、はい、ご自身で点数をつけると何点でしょうか。またその理由も合わせて教えていただけますか。そうですね、点数は1億点ですかね。はい、今回こう写真集僕もすごくなんか満足する写真集が出来上がったんですけど、やっぱり僕の力だけではこう1億点には届かないんですけど、こうみんなでそれこそ本当にもうカメラマンさんだったりメイクさんだったりスタイリストさんだったり編集部の方だったり、なんかこうたくさんの人でこう僕の写真集をこうみんなで協力して作ったものなので、それでやっぱり僕だけでは作ることができないと思うので、それで今回みんなの力を合わせて1億点にさせていただきました。今回、写真集の撮影に向けて、はい、体作りだったりとか、うん、なんか準備したことがあるのかということと、あと、アウェイクには役者として目覚めるという意味があるということなんですけど、はい、どういった役者になっていきたいのかというのを教えていただけますか。はい、そうですね、まず写真集を撮るにあたってやっぱりもう体作りは、でも日頃から意識はしてるので、体作りも意識しましたし、あとはやっぱりお肌だったりとかそういった部分も見えてくるので、そういう自分自身のこうケアとかはしっかりしていました。はい、あと何でしたっけ。アウェイクは、はい、すいません、はい、今回こうアウェイクっていうタイトルをつけさせていただいたんですけど、今回こう役者として目覚めるという意味をつけて、これからやっぱりずっともう本当に一生こう役者として生きていきたいなっていう思いがあるので、なんだろうな、自分にとってこういろんな多分こう役との出会いがあると思うんですけど、やっぱりこう自分の中でこう役の幅を広げてって、世間でいうカメレオン俳優みたいな、なんか本当に何でもこう自分前田健太郎が演じているんですけど、やっぱどの作品も違う人に見えるぐらい自分自身こう演じ分けとかできればいいなっていうふうに思ってて、そのためにはやっぱりこう表現力をどんどんつけていかないといけないなと思って、今回の写真集もなんだろうな、こう
自分の出せるものを本当にいろんな角度から見せたくて、あまりこうみんなが挑戦しないようなことにも挑戦してみたりとか、自分の今の表現力でどこまで表現できるかっていう挑戦をしたいなという思いで、こういろいろなカットを撮らせていただきました。今テニスの教室に参加されて、その共演者の方とか、はい、LBH の先輩とか、反響とかはありましたか？そうですね、今テニスの教室撮影で僕も写真集を持ってってキャストの皆さんにこう配ったんですけど、みんなすごいいいねっていう風に言ってくれてて、北川さんにも渡したんですけど、なんだろう、こうやっぱりこう普段のやっぱり役だとちょっとはクールめな感じが多いので、なんかこう普段とのギャップだったりとかですごく驚いてくれたりとかしてて、でも北川さん多分お家に置いといたら大吾さんもこう一緒に見てくれて、2人でこうツイッターの方にこう投稿してくれたりとか、本当になんかこうたくさんの人に自分の写真集が見てもらえてすごく嬉しいです。事務所の先輩とかにはお渡しされますか？そうですね、まだ今撮影中なので、こうなかなか事務所に行くことができないので、こう渡した感想とかまだあんまり先輩とかにいただけてないんですけど、まあ、これから、事務所の先輩方にもたくさん見てもらいたいなというふうに思います。